おりましてね、栄養バランスを考えて野菜や果物も与えております。野菜はね、白菜とか人参、果物はリンゴなどを与えておりまして、大体この時期は1日1頭あたり10キロぐらいの餌の量を食べております。夏場になりますとね、この量からは、減らした量を与えております。それではね、野生のホッキョクグマは何を食べて生活しているかといいますと、餌のほとんど8割から9割方アザラシです。氷の下を泳いでいるのがアザラシ。これがですね、呼吸をするためにね、氷の穴から顔を出して呼吸をするわけですね。そこへ待ち伏せをしているのがこのホッキョクグマです。ご覧のように鼻が黒いのでね、アザラシに見つからないために自分で手で鼻を覆って隠す、そういった知恵もありますね。ただ、大変この花はですね、嗅覚が優れておりまして、およそ10キロぐらい離れましたね、氷の下の巣穴にいますアザラシの赤ちゃんまで見つけ出す、そういった匂いを嗅ぎつけることができますね。夏場になりますとね、野生のホッキョクグマは、海藻類などを食べて生活しております。クマの中では唯一の海洋性のクマで、体長はおよそ2メーターから3メーターぐらいあります。体重はですね、大きいもの、オスのホッキョクグマになりますとね、300キロから500キロぐらいまで大きくなるわけです。ですので、陸上で生活している最大級の肉食獣でもあるわけです。しかしですね、北極で厳しい環境でね、生活しておりますけどね、寒さや泳ぎが得意でないとね、生活できません。ですので、体に何点かね、適応した特徴がございます。ご覧のように白い毛で覆われていますよね。皆さん白クマと呼ばれておりますけど、この白い毛はね、太陽の光が反射して白く見えることで、実はですね、半透明状の色をしております。さらにですね、毛をですね、半分に切ってみますとね、穴が開いているんですね。空洞になっておりまして、まるでちくわのような形になっております。この穴に熱を溜めてね、保温することもできますね。さらに肌の色、鼻は黒いんですけどね、肌の色も黒い皮膚をしておりまして、これもですね、太陽の光に効率的に吸収してね、毛が2層になっていることによって、断熱材みたいな役割にもなっております。さらにですね、この白い毛なんですけどね、雪や氷の中で生活する上でね、保護色にもなるわけです。この毛はですね、春先4月から5月ぐらいで、寒毛という時期があって、毛が生え変わる時期もあります。さらに泳ぎが得意でないといけませんね。体は大きいんですがね、余計な鉄張りが少なくて水の抵抗を受けにくい体、俗に流線形の体型となっております。頭が小さいんですね。その中でもですね、特に耳が小さいわけです。おっぽが短くてですね、泳ぐ姿ご覧いただくと分かるんですけどね、首が長く見えませんかね。首が長いことによってね、呼吸がしやすいわけです。大体ね、潜水時間は2分程度でね、時速10キロくらいで泳ぐことができます。前足で水をかいて、後ろ足で舵を取る役目をしております。